ズボンだけ脱いとけ。前だけ。ほら父ちゃんとこ行って。それほら。頼むぜ。いきますよ。はいよ。このカメラです。はい、チーズ。ありがとう。はい、チーズ。はい。撮影長。俺も入りきれなかった。回ってきた。堀チャンネル入んねえの。お疲れ様です。え？ひどい。あれ結構革新的なんですよあれ。大ちゃん。インタビューですか。なんかすげえ伸びてますよね。ケンさんあれ揚げパン結構革新的なんですよ。まさきさんまさきだって。あげてますよ。やっぱり船方もやっぱりその仲間同級生やっぱり大事だからそういうことだから。そのままいいよ。怒られるのは俺でいいから。いや怒られねえ。間違ってねえし。別にクレイジーアゲハっぽくやっただけだから。ねえ、まあ RK を応援してるわけですよ。負けるな RK。RK 特に言うとこでいい。負けるな。やっぱりこれ今度からは編集者の対決になるわけです。
も同級生負けてちゃんと投げてねこれ。
チポコチだからねこれね。やっぱりねコンコンチだからいいそうだねちゃんとやらないとダメだ分かった。いつの時代も変わらずコンコンチだからいいコンコンチだからね。どんなバッテンもコンコンチだからいい。どこも全部やってんな。これ編集入れないでしょ。編集この間の俺がまさきさんの真似してるやつが全部上がってました。で、親父がそれまさきの真似だっていうのまで入ってました。すみさんも前に来て。みんな前に来て。みんな持った来年もお疲れさんでしたよ。まだ終わんないけど最後まで聞いたくないで結局で乾杯。じゃあお囃子お願いします。